今回はシューマッハの左足ブレーキを分析したいと思います。シューマッハの左足ブレーキといっても、車の進化とともに変わってしまいますので、今回分析するのはマニュアル時代。だから車で言うと B191 とか192までの話になります。前回の動画でも紹介しましたが、この時の左足ブレーキは車の姿勢制御が主な目的でした。ですけども、もう一つ大事な役割があります。それが機械式 LSD の制御と言いますか、コントロールになります。もちろんこれもシューマッハだけができるドライビングということになりますが、それを紹介したいと思います。機械式 LSD の話はかなりマニアックになりますので、了承していただいた上でこの動画を見てください。はい。まず、左足ブレーキについて、パット・シモンズさんはこう言ってます。ミハエルが最初から完璧な左足ブレーキングを行っていたわけではない。彼がベネトンに加入した1991年当時、マシンにはまだクラッチペダルがあり、彼は右足でブレーキを踏んでいた。前回の動画でも紹介しましたが、この時のシューマッハはまだ原則は基本的に右足です。左足は車の姿勢を整えるためにブレーキを踏むという感じでした。彼が本格的に左足ブレーキを導入し、データ上でそのアドバンテージが顕著になったのは、セミオートマチックトランスミッションが完全に熟成し、フットウェルからクラッチペダルを排除して、ブレーキペダルを左側に大きく配置できるようになってからである。2ペダルになって完全に左足がブレーキに専念できる環境になった時に、シューマッハが目指していた理想の左足ブレーキのドライビングにやっとたどり着いた。そういう感じなんでしょうね。ミハエルにとって左足ブレーキは F1 のために新しく開発した技術というよりも、彼が幼少期から慣れ親しんだレーシングカートのドライビングスタイルそのものだった。彼はカートではこうやって車を安定させていたから、F1 でも同じようにやりたいと言った。私たちは彼のその感覚をデータを見ながら F1 マシンのビークルダイナミクスへと最適化していった。カートと F1 では当然運転方法、操作方法が違う部分がありますから、それをシューマッハが望む運転ができるように車を進化させたり、技術的にアジャストさせていったと言ってるんだと思います。で、このマニュアルシフト時代は、デフもまだ機械式です。電子制御デフではありません。車を速く走らせるには、このデフのセッティングというのも結構重要なんですけども、シューマッハにとって機械式デフっていうのはどういうものだったのかというと、こういうことですね。物理的なデフのロック率を可変させるドライビング。シューマッハはターンイン時に非常にフリーで曲がりやすいデフ設定を好み、これにより鋭い初期旋回を引き出した。動画を見ていただいている方で、競技車両に乗ったりとか、レーシングカーに乗ったことがある方はわかると思うんですけども、単純にトラクションを稼ぎたいんだったら、デフっていうのはロック率を高めますよね。要するにイン側がホイールスピンしないように。だけど、それをやっちゃうと、車は曲がりづらくなるわけです。なので、ロックの効かせ方をどれぐらいにするかっていうのが難しいわけなんですけども、シューマッハはロック率が低いものを好むんですね。車を速く走らせたいシューマッハだから、負をバリバリに効かせるのかなと思ったら逆なんですね。初期旋回重視なので、デフはあまり効かさないっていうことのようです。パット・シモンズさんはシューマッハのデフの扱いについてこのように言ってます。ミハエルのテレメトリーを分析した際、最も特徴的だったのは、彼がブレーキング中であってもスロットルを完全に閉じず、数パーセント開け続けていた点だ。これは以前から紹介している通り、彼の左足ブレーキはブレーキング中でもアクセルを微妙に開け続けています。通常のドライバーがアクセルを前平にすると、メカニカル LSD は完全に解放され、リアの高速力が失われる。しかしミハエルはスロットルを微回にして、駆動系に常に一定のトルクをかけ続けることで、減速時にもデフのクラッチプレートに適度な圧着力を残していた。シューマッハがアクセルを微妙に開けているのは、車の姿勢制御のためだけじゃないんですね。デフを効かせた状態にする。要するにデフが効いてるってことは、リアタイヤの左右が繋がってるのに近い状態になりますから、車の直進性が出るわけですね。減速中にデフが完全にフリーになると、リアタイヤの左右の挙動がバタつき、特に彼が好む極端なオーバーステアセットアップでは、
唐突なスピンを引き起こす。シューマッハのデフセッティングはガチガチに効かせてませんから、アクセルをただ離しちゃうと、デフは全然効いてない状態になって、ちょっとしたことで唐突なスピンになっちゃうってことですよね。彼は右足でアクセルを開けて、デフを効かせつつ、本来なら前に進んでしまう推進力を左足ブレーキの強い制動力で相殺していた。これにより限界域でのリアの唐突な破綻を防ぎながらマシンを強引にコーナーへ進入させることができた。コーナー進入で車がふらつかないようにデフを効かせたいのでアクセルを開ける。リアタイヤは前に進もうとしてんだけど強制的にブレーキをかけて LSD は効いていると。これによってリアタイヤの直進性は保たれているのでいきなり後ろが滑り出すってことはないってことですね。さらにコーナー進入からクリッピングポイントにかけてデフを半ロック状態に保ちエンジンの吸気圧を維持しておくことでブレーキをリリースしてアクセルを全開にした瞬間にデフが即座に完全ロックへ移行する。これにより立ち上がりでのトラクション伝達のタイムラグをゼロにしていた。コーナーを曲がり出してクリッピングポイントに到達してまだその時はデフは半ロック状態だと。だけどアクセルは若干踏んでるのでエンジンはもう回転を上げようとしてんだけど抑え込まれてる状態ですね。で立ち上がりでブレーキをリリースしてアクセルを全開にした瞬間デフもそれまで半ロック状態だったのですぐに完全ロックに入るわけですね。なのでトラクションがバッチリ効いて立ち上がると。非常に効率的なデフの使い方ですよね。シューマッハはこのようなデフの使い方をできることで彼の得意なスライドコントロールとターンインができるようになるわけです。スー・ブラウンさんはこのように言ってます。ミハエルはターンインで速いステアリング操作をしてリアをスライドさせるが、そのままダラダラと滑らせるわけではない。瞬時にステアリングを戻し、アクセルと左足ブレーキでスリップアングルを絶妙な角度に固定する。これにより横 G を適度に逃がし、タイヤの発熱や摩耗を最小限に抑えながら最高のコーナーリングスピードを維持していた。シューマッハはターンインでハンドルを割とグイッと切りますけれども、ただそのままハンドルを切り続けるわけじゃなくて、ハンドルを戻して車のスライドをコントロールするわけですね。で、それには先ほど説明したデフの効かせ方が重要なわけで、シューマッハが望んだ形でデフが効いていて、アクセルコントロールができる上で、ステアリングを戻しつつ、補正しながら適切なスリップアングルを確保していくわけですね。それによってタイヤの無駄な発熱な摩耗を抑えながらも高いコーナーリングスピードを維持できたということになります。なので、シューマッハがオーバーステア気味に曲がってコーナーを早く抜けていくというのは、LSD のセッティングがちゃんと決まってるってことが前提になります。なかなか紹介されない部分だと思うんですけども、車を速く走らせるには非常に重要な部分になります。これが機械式デフの効果を最大に引き出した左足ブレーキングのドライビングということになると思います。電子制御のデフができるまでは、シューマッハはこうやってデフを使ってたんでしょうね。本当にシューマッハのドライビングっていうのは奥が深いなと思います。はい。前回と今回はシューマッハの91年のデビューとドライビングに関して紹介してきましたけど、一旦お休みして次回はまた違うドライバーの話をしたいと思います。シューマッハのシリーズはまた後で作りますのでお待ちください。はい。また次回も頑張りますのでよろしくお願いします。